昭和2年頃、カタツムリについての方言を考えた人がいました。デデムシ、マイマイ、カタツムリ、ツブリ、ナメクジの6つの系統と、角出しと呼ばれる新しい系統とに分けて、どこの地方で何と呼ばれているか、これらの方言がなぜ生まれたか、どのようにして他の地方に伝わっていったか、呼び名がどのように変わっていったか、このような研究をまとめて昭和5年、蝸牛講という本ができました。柳田邦男が世田谷に住んで初めてまとめた研究の一つでした。この中で彼は、もし日本が細長い島国でなかったら、方言は近畿地方を分回しの中心にして、だんだんにいくつかの円を描いたことであろうと言っています。柳田邦男は旧姓を松岡といい、明治8年現在の兵庫県福崎町で生まれました。自分の生まれた家を日本一小さな家と語っています。13歳の頃、兄と共に上京し、27歳の時、柳田家の養子となります。そして昭和2年53歳の時、北多摩郡木ぬた村、現在の世田谷区成城に移り住みました。それから亡くなる昭和37年まで約35年間ここをついの住処として過ごしました。その住まいは今、長野県飯田市に移築保存されています。日本民族学の父と言われる柳田邦男はどのような人だったのでしょうか。長男の柳田為政さんに伺いました。あのね、仕事やってるみたいに見えない人でしたですね。だけど時々本人はうまく仕事が進まなくて、書くものが書けなくて進まなくて、イライラしてた時もあるらしいんですけど、子供の方はそのことまでもう察しませんから、はい、ちょっと機嫌悪いなっていうくらい軽く流しちゃうわけですね。 大勢の人を集めて、の好きでしたけども、人を牛耳るのは好きだったようですけど、親分肌っていうのとちょっと違いますね。あまり面倒見はいい方じゃなかったんじゃないでしょうか。よく知りませんけど、そういう時はちょっとわまま、ね、面があるんですね。きっとお弟子さんっていう言葉を大事に使わなくて、みんな一人一人独立の個人だというところですね。生活の世話しないです、学問だけの世界での付き合いだぞとこういうわけです。ちょっと冷たいというところが、まあ、そこから出てくるわけですね。こう歩いててね、面白そうな構えの家があるとね、ステキこうやって振りながらさっさと入っていっちゃうんです。昔はのんきどもですからね、どこの宅へでも入っていっちゃうんです。それで世間話始めるんですよね。犬はね、飼うの子供の時から好きだったんで、牛込みにいた時はね、おじいさんおばあさんと一緒ですから、飼いたいのを我慢してたんでしょうね。こっちへ来たら早速ね、犬、秋田県の若いやつをね、一匹人からもらってきてね、そして犬を持って土田急で帰ってきたんです。そうですね、散歩なんかしましたけど、今思うとね、犬の餌やるの誰がやってたの、どうも親父がやってたんじゃないみたい。書生さんみたいなことをしてた人がいましたから、その人だとか私だとかが引き受けたることになったんだと思います。柳田邦男は昭和22年書斎を開放して民族学研究所を作りました。その後、蔵書約2万冊を成城大学に移し、昭和32年柳田文庫民族学研究室として現在に至っています。柳田邦男が行ったことは、今私たちが持っている文化が
どのように発展してきたかを知るために、より古い形で残っている文化を探し求め収録し、それを研究することでした。民族学研究の発端となったのが、明治42年、43年に相次いで出版された3冊の本でした。宮崎県東臼杵郡椎葉村を訪ね、旧家に伝わるイノシシ狩りを記録した後の狩り言葉の木、道の脇に立っている石で作った神様のことについて意見を取り交わした石神問答、そして遠野物語。この遠野物語は遠野に住んでいた佐々木貴善の話を聞き書きしてまとめた作品です。その序文の中で、思うに遠野号にはこの類の物語なお数百件あるならん、我々はより多くのことを聞かんと切望す、国内の山村にして遠野よりさらに物深きところにはまた無数の山神山人の伝説あるべし、願わくはこれを語りて平地人を戦慄せしめよと言っています。国語辞典の編纂などを行った金田一京介は、この遠野物語は日本の民族学の個々の声となったと書いています。正常にお住まいで子供の頃から柳田国男を知っている井上芳子さんは、中村定女主催の俳句詩風花に乗った句について思い出を持っています。あのレグホンの1話、いるのみ秋の寺と、秋というのは俳句は季語をつけなきゃいけませんので、それで秋の寺って、でまあ、先生にもその時線に取っていただきまして、で、まあ、それがあの先生が創刊なさった風花っていうあの俳句詩に載りまして、でその頃にはあの先生がその雑誌を柳田先生にもあの差し上げてお送りしてたらしいんですね。それであの私の句をその見てくださったらしくて、それである時なんかお目にかかったんで、正常の町で、あなたあのこの間のね風花によってあのレグホンの句はいいねっておっしゃってくださって、そのレグホンって真っ白な鳥だし、トサカが真っ赤だと、そこに1羽がそのたったそれがたくさんじゃなくて1羽いるところがその秋の静けさがあのよく表れてっていうふうにお話ししてくださって、もう恐縮してもありがとうございますっていうふうに。柳田国男は散歩の途中発見した地蔵堂について、私の今住む土地の近くでは村外れの小さな地蔵堂の格子にいつ通ってみても長さ2尺余りの新しい草履が 3,4 足必ずぶら下げてある。これは堺の守護らしいから、村にはこんな大きな足をした人もいるぞという威嚇の意味だろうかと私も思っていた。ところが試みにそこにいたおばあさんに尋ねてみると、誰があげるのでしょうか、何でも足が丈夫になるようにという願掛けだと言いますと答える。柳田国男は巨人伝説を考える中で、世田谷区大田に伝わる伝説大田らぼっちにも触れています。村の名の大田は偶然でないと思う上に、現に大きな足跡が残っているから争われぬ、私は到底その旧跡に対して冷淡でありえなかったと。昭和2年当時、成城学園を中心とした学園都市ができつつあった。そんな中で柳田国男は、村は住む人のほんのわずかな気持ちから美しくもまずくもなるものだということを考えるような機会が私には多かったという気持ちから、正常の町づくりに参加しました。最初に柿の木を200本ほど友達に頼んで分けてもらい、近所に配ったがうまくいかなかった。
こういう風土をわきまえぬ設計はむしろまるっきり立てなかった場合よりもまずいということを私は学んだのであると言っています。柿の木が植え終わると今度は杏子の苗を配って回りました。これについて4月22日の晴れた午前、良い都合にここを通ってもう一度見に来ようと思い、また自分の村にも杏子を植えようと決心したと言っています。昭和の初め、この辺りに住宅がぼちぼちでき始めた頃、なんか柳田先生が各家に杏子の苗木を分けになったそうでございます。それがこの今残ってる杏子で、ですからもう60何年。ただもっと大勢にねこう分けられたんですけれども、いろいろ変遷があって、なんか今残ってるのはここだけのようでございますけれども、先生はきっと正常杏子の園にでもしたいと思いになったんじゃないかしら。よく分かりませんけど、そんなこと母に聞きました。杏子の木を配り終わって、作者が率先して忘れてしまうようでなくては村の風景などは出来上がるものでないことを遅まきながらやっと気がついたと言っています。柳田国男がよく散歩したところの一つに時太夫堀があります。この用水は江戸時代初期、小泉時太夫という人が作ったものです。この時太夫堀を例に、柳田国男は歴史学者が無視してきた無名の農民たち、実際に灌漑事業に携わって汗を流して働いた人々の存在に光を当ててこそ本当の歴史像を描くことができるという歴史観を考えました。